こんにちは、ココです。ご視聴ありがとうございます。今回の最速でタロットリーディングができるようになる、まずはこれだけ覚えようシリーズということで、カードの意味の解説をしていきたいと思います。今回解説するのはこちらのカードです。小アルカナ、Nine of Swords、ソードの9のカードですね。こちらのね、カード苦手な方も多いと思いますけれども、こちらをね、解説していこうと思います。こちらのチャンネルではこんな感じで、タロットカードの意味の解説の動画ですとか、新しいタロットカード、オラクルカードデッキの開封動画なんかもアップしています。ご興味ある方はぜひチャンネル登録お願いいたします。では早速ソードの9のカードの前提知識をお話ししていきたいと思います。でソードっていうのは剣とか言われたりするんですけれども、これは風のエレメントにあたります。四大元素のうちの風ですね。でソードっていうのはどういう意味を表すかというと、理性とか社会性を表します。これは人間のマインドの働きによるものですね。そして数字の9っていうのはどういうことを表すかというと、精神的充実とか、あとは終わりっていう意味もあります。精神的充実っていうとですね、このカードとは一見して全然合わないように思えるんですけれども、9には終わりっていう意味もあります。つまり9っていうのは一桁の数の一番最後の数なんですね。なのでこの終わりっていう意味が今回のソードの9には一番合うんじゃないかっていうふうに思います。でこちらのカードですよね、何が描かれているかというと、ソードが9本並べられていて、そしてここに人がねベッドの中にいますよね。で頭を抱えて、明らかに悲しんでいるとか落ち込んでいるとか、そういう状態ですよね。ハッピーには絶対見えないですよね。あとこのバックグラウンドの黒色ですね、これは絶望を表す色でもあります。そしてこの方が、泣いているようにも見えますよね。そういうところからこのカードっていうのは絶望と悲しみ、それを表すカードになります。なのでキーワードは絶望と悲しみが一番わかりやすいんじゃないかなっていうふうに思います。でこちらのカードはですね、本当にこれが出ると、あ、悪いカードが出てしまったっていう風にね絶望される方も多いと思うんですけれども、実はタロットにはいいカード悪いカードっていうのは究極的に言ってしまうとないんですね。なぜならば全てのカードにいい意味と悪い意味両方存在するからなんですね。ただ私たちのその一般的な感覚から言うと、このカードはいいカードで、このカードは悪いカード、ネガティブなカードっていう風に取りがちなんですけれども、必ず全てのカードにいい意味と悪い意味、ポジティブな意味、ネガティブな意味両方あります。なのでこちらのカードの意味はですね、いい意味と悪い意味、分けて2つに分けてですねご説明したいと思います。で1つ目の意味なんですけれども、まず悪い方の意味から解説したいと思います。っていうのが、この絵柄から見てやっぱり一番最初に受ける印象っていうのが悪い意味だと思うんですね。なのでこちらから解説したいと思います。これはですね、どん底の状態を表しています。つまり一番底の状態なんですね。9っていうのは終わりの数なので、もう本当に一番下まで来てしまった状態、そういうことを表します。つまりどういう意味になるかというと、絶望とか喪失感とか孤独感とか、そういった感情を表します。あとは悲しみですとか苦悩とか後悔とか、そういう気持ちも表します。こちらの絵柄からですね想像できる精神状態というか、この方のね精神状態を想像していただくと分かりやすいかなと思います。あとはですね、罪の意識とか自責の念とかもね表す場合があります。つまり自分を責めているんですね。どうしてあの時にあれができなかったんだとか、あんなことをしてしまったんだとか、そういう後悔の念とか自分を責める気持ち、そういったことも表す場合もあります。
あとはですね、この方ベッドの中にいるんですよね。なのでこのことからですね、不眠症とか闘病生活とかそういうことを表したりもします。で、特に病気の場合は何かこう治療が難しい病気であったりとか、治療に時間がかかるような症状であったりとか、まあ、そういうことを表す場合もあります。これは健康に関する場合はですね。あとはですね、大切なものをなくした悲しみ、まあ、そういったことも表します。まあ、喪失感っていうふうにね、先ほどご説明したんですけれども、やはりこの失った悲しみっていうのはかなりね、色濃く出ているのではないかなというふうに思います。はい、以上が一つ目のどん底の状態という意味になります。そして二つ目はですね、こちらが予告をしておきましたポジティブな解釈なんですけれども、まあ、ポジティブといってもですね、その一般的に私たちが感じるようなポジティブとはちょっと違います。ラッキーなことがあるとか、幸せな気持ちになるとか、こうルンルンスキップをしたくなるとか、そういうポジティブとはちょっと違うんですよね。でも悪いことがある時っていうのは必ず利益をもたらしているんですね。まあ、そういった感じのポジティブな意味合いになります。つまりどういうことかというと、もうどん底まで落ちてきているので、あとはこれより下に落ちようがないっていうことなんですね。つまりあとは上がるだけっていうことになります。で、やっぱりですね、どん底を経験するっていうのはですね、その時はすごく辛いんですけれども、その経験っていうのがですね、後々かけがえのない宝物になったりするんですよね。まあ、そういった感じを表しています。具体的に言うと、失ったものの大切さに気づくとかですね、やっぱりその失うまで大切なものっていうのはね、わからないっていうふうに言いますけれども、やはりこの失うことによって、それが自分にとってどんなに大切だったか、その人が自分にとってどんだけ意味を持っていたのか、大切だったのか、自分がどれだけその人、そのことを愛していたのかっていうのに気づくことができるんですね。で、これはとても大きな意味を持つ学びの経験になります。私たちの魂にとってはですね。あとは今ある幸せに気づくとかですね、やっぱりそのそういうどん底の状態に落ちた時にですね、その落ちる前っていうのは、そのどん底の状態になったらもう死んでしまうんではないかとか、もういろいろなこう恐怖でもういても立ってもいられなくなるんですね。でも実際にそのどん底を経験してみると、意外と、あ、私って生きてられるんだなとかですね、意外と平気な自分がいるなとか、意外とこんな状態になっても私にはまだ持っているものがあるなとかですね、そういったことに気づけるわけなんですよね。それもとても魂にとっては貴重な経験になります。あとはどん底を経験して強くなるとかですね、やっぱりその一番怖い状態、一番恐れている状態を経験することによってですね、もうそれを乗り越えた後は、もう少々な困難が来てももう平気というか、もうあれに比べたらこんなのどうでもないわっていう風に思えるんですよね。まあ、そういった強さを獲得することができますし、あとは夜明けは近いっていうことですよね。まあ、そのまだ朝日が差し込む状態ではないんですけれども、それはね、ソードの銃の状態ですよね、ではないんですけれども、確実に夜明けは近づいてきている。だってもうどん底は経験したんですから、あとはもう上がるだけなんですよね。そういった状態も表しています。以上が2つ目のあとは上がるだけという意味になります。以上がソードの9のカード、正位置のご説明でした。で、これが逆位置になるとどういう意味になるかというと、逆位置の読み方はいくつもあります。なので、まあ、こちらに関しては別に動画で説明していますので、よろしければそちらもご参照ください。でもここではですね、一般的なソードの9の逆位置の読み方をご紹介しておきたいと思います。で、このソードの9のですね、逆位置なんですけれども、結構人によって読み方というか解釈が違うんですよね。で、この正位置がすでにそのどちらかというとネガティブですよね、悪い意味なので、これがですね、
逆になるといい意味になるって解釈される方もいれば、逆になるともっと悪くなるとかですね、もうちょっと悪い状態には変わりないんだけれども、なんかちょっとこうニュアンスが加わったりとか状況が変わったりとか、まあ、そういう風に読まれる方もいてですね、なかなか一つに絞るのは難しいんですけれども、まあ、私がこう抱いた印象としてはやはりですね、この正位置だと、まあ、絶望している真っ最中なんですよね。でこれが逆位置になると立ち直り始めた兆しというふうに解釈するのがいいんじゃないかなと個人的には思います。つまりそのどん底からちょっとこう上がり始めた、ちょっと立ち直りかけた、まあ、そういう状態ですよね。具体的にどういう意味になるかというと、希望を見出すとか事実を受け入れるっていうことですよね。もう受け入れてしまえばあとは上がっていくだけなんですね。あとは問題解決の糸口を見出すとかですね、落ち込みから立ち直る兆しとか、そういったことを表します。まあ、どちらにしてもまだ立ち直ってはいないんですけれども、その兆しが見えてきたっていう感じですね。なので、まあ、こちらがどん底で、こちらになると、まあ、どん底からちょっと上がり始めたかなっていう感じですよね。エネルギー的にこう上がる方向に向かっているっていう感じになると思います。はい、以上になります。ここでおさらいをしておきますと、小アルカナソードの9のカード、キーワードは絶望と悲しみですね。でそこからポジティブな意味とネガティブな意味両方あるんですけれども、まずネガティブな方はどん底の状態ですね。で2つ目のポジティブな意味っていうのは、あとは上がるだけという意味になります。そして逆位置の場合は立ち直り始めた兆しというふうに解釈していただくと読みやすいんじゃないかなと思います。はい、以上になります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。いつもチャンネル登録、コメント、高評価とても励みになっております。ありがとうございます。もしも今回の説明で分かりにくかったところですとか、ここはもう少し説明が欲しいなという部分がありましたら、コメント欄でお知らせください。はい、以上になります。それでは次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。